然スクールアイドルを始めることになって、マルはちょっと緊張しています。楽しみなような、不安なような。白亜のみんなはすっごく可愛いんだ。マル以外のメンバーは胸を張って自慢できる可愛い可愛い子たちだよ。マルはたまになまっちゃうことがあるし、みんなみたいに可愛いわけでもないから、正直スクールアイドルって感じじゃないんだ。多分マルのことはおにぎりの横に添えてあるたくあんみたいなものだと思ってもらえればいいんじゃないかな。マルのことはいいから他のメンバーを応援してあげてほしいな。じゃあマルはこれで失礼するずら。これからよろしくね。あ、これだけじゃダメ。そっか、たくあんみたいなものでもスクールアイドルやるって決めたんだもんね。教えてくれてありがとうずら。せっかくやるからにはマルもみんなの足を引っ張らないように。みんなに追いつけるくらい頑張らないとだよね。そしたら誰か一人くらいはマルのこと可愛いって思ってくれる人も出てくるかもしれないし。